台風10号が温泉マニアと呼ばれた理由はその進路にありました。九州地方の有名温泉地を次々と通過したのです。まず長崎県の島原半島を横断し、小浜温泉、雲仙温泉、島原温泉を巡りました。そして山鹿、黒川、湯布院、別府といった名湯も通過しました。まるで温泉巡りを楽しんでいるかのような進路に人々は思わずユーモアを見出しました。この表現は SNS 上で瞬く間に広まり、多くの人々に共有されました。しかしこれは決して台風の被害を軽視するものではありません。むしろ自然災害の中でも少しでも明るい話題を見つけようとする人々の反応だったのです。台風の猛威に立ち向かう中でユーモアを交えた表現が人々の心を和ませる一助となりました。